てきた。プールの底の青い塗装を見ながら少し気が遠くなりかけたけど、ここで諦めないのがほのかの根性。そう思って頑張りながら、かゆくなった鼻の下を指でこすったら、緑の毛がいっぱいついて緑のひげができちゃった。ニコちゃんが写真に撮ったので、明日のライブでみんなに大公開しちゃおうかな。そうだ、ほのかのひげ写真見たい人は明日のプール開きに絶対来てねーって宣伝して回っちゃおうっと。明日はピカピカに晴れるといいな。ピカピカの空の下、私たちが磨いたピカピカのプールで9人揃って初めてのピカピカのライブ。ああ、どうしよう、そう思ったら興奮で眠れないと思った途端に、大きなあくび。肉体労働はやっぱり効くね。ほのか、よく寝て、明日も精一杯頑張ります。明日のライブ、お客さんいっぱい来るといいな。